どれそろそろいい頃やろ。あちゃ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 あちゃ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 、おお熱い。オープン。あちゃちゃ、おおいい感じじゃない。いい感じに炊けてるようだ。どれどれ、めちゃくちゃいい感じじゃん。初めての蒸気式炊飯。ほらめっちゃうまくいってない？あちゃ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 、あつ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 。さあじゃあ缶詰のカレーでいただきますか。ちょっとだけもしかしたら硬かったかな。あ、うまっ。あ、めっちゃよく炊けてるよこれ。1合でぴったりだね。サバカレーいっちゃった。あらららららら、よいしょ。いっちゃいやした。あ、まだ熱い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 。あーうまい。うん。あ、ちょっと水が少なかったかな。うん。うん。ちょっと固め。めっちゃうまいでも。
うまい。最高か。